皆さんこんにちは。このちょっと特徴的な見えた時計を見ながらパディントン駅に来ました。どこに行くか想像できますでしょうか。こんにちは。声聞こえるかしら。私は今パディントンにいて、これから友達がバースってとこにいるので遊びに行こうと思います。パディントンはクマのところですね。どっかで見つけられるかな。パディントンこの子です。見覚えありますでしょうか。電車は出発の15分前になるとプラットフォームが表示されます。この電車に乗ってバースに向かっていきます。イギリスの中の移動はこうやって動物が羊とか豚とか馬が見えるので飽きずに過ごすことができます。着きました。バースはバスタブだったり語源にもなっているとも言われています。ここはちょっと新しいエリアなんですけども、ユネスコ世界遺産にバース市街地が登録されています。まずはサリーランズというこのお店でバンを食べに来ました。15世紀に建てられたバース最古の建物を使って営業されています。バンって呼ばれるパンが有名で、お店の中もこんなに装飾が可愛らしい場所でした。私はシナモンにしました。地下には昔の様子が見れる場所があって、戦争でフランスから国を追われてきたサリー・ランが祖国のレシピをもとにブリオッシュに似たパンを焼き始めたことから始まったお店です。これはパレードガーデンです。美しい庭園です。パルトニー橋です。当時渡し船でしか渡ることができなかったエイボン川に橋を架けたウィリアム・パルトニーの功績を称えて彼の名前がついています。橋の上もすごく小さなお店があって可愛かったです。ここはサーカスといってジョージアン様式の円形集合住宅があります。ロイヤルクレッセントです。バースは18世紀から19世紀にかけて温泉保養地として栄えました。上流階級の人々のための別荘として建てられた集合住宅です。そしていよいよローマンバスに来ました。バースアビーも見えますね。この右側がローマンバスです。ローマンバスからもアビーが見れますね。ローマンバスは2000年以上も昔にローマ人の手によって築かれた温泉複合施設です。大浴場、温水プール、サウナ、そして神殿を兼ね備えたレジャーセンターのような場所でした。ローマ人にとっては社交の場所でもあり、神聖な祈りを捧げる場所でもありました。ここが温泉で、こっちが神殿になります。そしてこれは神殿の一部になります。このオレンジ色の部分がローマ帝国です。広いですね。いろんなモチーフもあります。これは女神様のスリス・ミネルヴァへのお願い事なんですが、大多数が呪い的なもので、〇〇が盗まれたから盗っ人をとっちめてほしいとかを削って書いてあります。そしてそれをここにあった泉に投げ込んでいたそうです。当時の広場の様子がこれなんですけども、その床がこうやって見ることができます。ここには生贄の動物を置いてローストをして、そのローストした美味しい匂いが天まで届くようにというように使われていたそうです。今こうやって見えている場所は当時はこんな風でしたという再現のビデオです。すごいこんな風にいろんなビデオがあるので分かりやすかったです。そしてこれが女神様のスリス・ミネルヴァです。この奥にですね、3段だけ神殿に続く階段があるんですけども、神殿自体は多分もうなくって塞がれてたんですけども、そこはちょっと写真を撮る気になれなかったんですけども、なんて言うんでしょう、心臓がバクバクしたのを覚えています。温泉はすごくあったかくって湯気がもくもくでちょっと懐かしかったです。マッサージをしたりお風呂に使っていたり、それから驚いたのはこの時代にこの床暖だったりサウナの概念があったことです。こうやって下から温めて使われていたそうです。ちょっとファミレスみたいな形で好きです。
ここは泳ぐのではなくて神聖な場所として使われていた温泉です。最後ちょっと温泉水飲めるんですけど、全然ちょっと美味しくなかったです。これはバースアビーです。この天井を覆う扇状のアーチ、パーペンディキュラーというそうで、すごく美しい建築様式でした。一時はヘンリー8世による修道院解散によって使われることがなくなり廃墟となったこともありますが、1860年に英国国教会の教区教会として現在の姿になりました。いろんな聖獣っていうのかな、動物のモチーフだったり草木の模様が綺麗でした。ステンドグラスがすごく多く使われていて明るい印象の場所でした。パイプオルガンの音聞きたいです。ちょっと友達にマーケットも案内してもらって可愛らしい場所でした。そしたら結構もう見終わったねって言ってビール飲みに行きました。レイベンズっていうバースのバーで作られているビールです。ちょっとほろ酔い気分になりながらいつも通り遅延している電車を待ちつつパディントンに戻っていきたいと思います。これがパディントン駅です。パディントンに着きました。お家にこれで帰ります。夜の駅もすごい綺麗です。バイバーイ。